よろしくお願いします。聞こえてますか？あ、よろしくありがとうございます。石川慎一と申します。今日ちょっとエンタープライズっていう話で、まあ言葉もカタカナだし、でエンタープライズワードプレスっていうと、まあメインの層じゃないですよね。この誰でもウェブにコンテンツをパブリッシュできるっていうのが目的のソフトウェアなんですけど、それはエンタープライズ向けにっていう文脈で、でプラスそれであなた方っていうか皆さんのコミュニティですよね。開発コミュニティとか、まあこういうふうに今ここに集まっている人たちがなんかするっていう話なんです。でまあちょっと個人的に、まあ、こういう仕事をしてるんですけど、まあ寂しいなっていうこともあって、お誘いの、セッション、まあこういう感じなんですよっていうのと、こういうことを僕が考えてて、今日集まっている皆さんとか他の人たち、コミュニティの人たちとこういうふうに取り組んでったら、もっとワードプレスのエンタープライズによる利用が促進されるんじゃないのかっていうことを、やってます。なので僕の仕事のこともそうなんですけど、まあ、僕の普段の働き方と結構仕事の内容にギャップがあるように僕は思ってるんで、大変だなと。それを、どうにかするためにはどうしたらいいんだろうか、みんなでやればいいんじゃないかみたいなことを思ったんで、今日はそういう話をします。で、まあ、今日のゴールなんですが、ちなみに、ワードキャンプ大阪のハッシュタグですね。で、もうこの資料全体もお手元にというか見える状態で、あるので、見てみてください。で、はい、で今日のゴールなんですけど、まあ、僕のゴールですね。僕のゴールとしては、まあ、今日ここにワードプレスっていうソフトウェアのことを中心にして私たち集まっているコミュニティなんですけど、でこの力を合わせればなんかいろいろできちゃうぞということですね。で、インターネットあるいはそのビジネスとか、まあ、その先にいる人々の生活に、まあ、楽しくて強いインパクトを与えることができるっていう力があると僕は思ってるんです。でそのことの共感者を増やしたい。でしかもエンブラ向けというところはちょっと後ろ側なんですけど、ワードプレスでいろんなことできるんですよね。で、いろんなことを日々可能にしてるじゃないですか。すぐみんながブログ作れますとか、パッとやったらポッドキャストできましたとか、なんか EC サイトができたとか、それはあるんですけど、まあその可能性をですね、例えばどのぐらいのトラフィックまで耐えられるのかとか、どのぐらいの人数の人たちがいっぺんにログインしてやっていてもワークフローが丁寧になっていて、きちんと使えるのかとか、あとグーテンベルク の、 ブロックですねも、本当に何だろうな、いろんなデータと組み合わさって、どこまで動的に出すことができるのかなとか、そういうなんか限界まで挑むみたいなことっていうのもやってみたいなと思っています。で今社会もインターネットとの人がインターネットに関わってるっていうあり方がすごい変わってるんで、なんかブラウザ開いて、なんとかって検索してポチッと行きましたみたいな話ではもう あんまりなくなってきていて、常にソーシャルメディアに囲まれてるし、広告にも囲まれてるし、テレビも囲まれてるし、企業としてはネットっていうのを別に、なんですかね、昔みたいになんかホームページ作ったらなんかその人が24時間営業してくれますみたいな歌い文句あったじゃないですか。もうそういう話は終わっていて、もうビジネス自体が、ね、ウェブ上に露出しているっていう状態に今なってると思うんだけど、そうすると受け取る側もすごい囲まれてるわけですね。常に情報が囲まれてるし、データはどんどんいろんな人に持っていかれてるしっていう状態になってると。だからそこに対して僕はどういうふうに考えてるのかとか、いうことですね。なので社会の変化や対応はしていきたいし、なんだけどインターネットと人の関係に、ワードプレスみたいなオープンなソフトウェアがどういうふうに関わっていくのかっていう話もあるなと思ってますっていう話をします、今日は。で、まあ、とりあえずエンタープライズとはなんですけど、結構難しくて、まあなんか野心的な営みみたいなことって翻訳とかも出てくるんですけど、ここで言ってるのは、まあ、コンシューマー向け、まあ、B2C じゃないよっていう B2B の方ですよみたいなところが、分かりやすいかなと思います。まあ、会社が製品の対象となる、市場ですね、顧客、これは誰向けなのかみたいなことを考えるときに、コンシューマー向けと区別するためのものです。だから、iPhone とかはコンシューマー向けなんですけど、例えば Zoom っていうオンラインの、動画サービスみたいなもの
ああいうのは、まあ個人で買ってくれてもいいんだけど、どっちかというとビジネス向けになんかでっかいカンパネスやる人たちとか、なんだろう、1000人ぐらい会社に人がいて、会社がまとめて買ってやって、そのアカウントを渡すみたいな、いう場合は、まあ、エンタープライズ向けっていう感じですね。あとは、なんか規模の話っていうのもあって、個人事業主とか中小企業のことは、まあ、エンタープライズとは言わない。言ってもいいけど、だいたいこういうエンタープライズ向けみたいな、価格帯いくらですかみたいな話になってくると、大きな企業ですね。まあ、例えば、社員、従業員の数が、1000人以上とか、1万人とか、何万、何、そういう感じですね。で、オフィスもいろんなところにあってみたいなところを、なんか、ザ・エンタープライズっていうふうに呼ぶから、まあ、大体みんなが知ってる企業とか、名前知らないけど、めちゃくちゃ儲かってる企業とか、そういうことかな。で、ここでは、まあ、人ですよね、なんか会社員の人、社員の人とか、まあ、お金をバンバン投資して、で、リスクも取りながら、市場に出ていくわけです。このサービスを持って出ていこう、まあ、車でもコンピューターでも、まあ、サービス、コンサルのサービスでもいいんですけど、市場に出ていって、どうしたら一番効率よくお金を儲けられるかということを大量の人とお金を投資するんで、例えば 3% の違いというのはすごい大きな影響力を持つみたいないうところですね。っていうようなこと、活動している企業のことというふうに、します。で、そうすると何ですかね、ホームページ制作、例えば僕がフリーランスで最初やってた時にはホームページ制作しますというと、とりあえずなんかデザイナーさんがいて、で、HTML とかなんとかして、ワードプレス組み込んで、ここからやればブログが更新できますみたいな話、まあ、基本あると思うんですけど、それだけではそういうところには対応できないんですね。で、じゃあ、どういうことが必要になってくるかっていうと、まあ、ざくっと思いつく限りわーっと書いてみたんですけど、例えばセキュリティとか、企業の中にもうなんか、Excel タブ11個みたいなところになんかいっぱい質問書いてあるやつにちゃんと回答していかないと、そもそも企業の中にでそのソリューションを提供することができないとか、なんかそういうことですね。で、あと、守るためにどういう人がきちんとついているのかとか、ドキュメントされてないといけないわけです。こういう対応をしている、こういうリスクがあることを認識しているのでこういうふうにしていますとか、で、しかも、まあ、例えば僕の会社でこういう対応していいか万全ですって言ってそれで通るわけじゃなくて、会社さんによってはいやログインはこういう決まりがあってみたいになったら、それはかなりお金かかったとしてもカスタマイズして、ついていってあげるみたいなことをしなきゃいけないとかあと僕がなるほどなと思ったのはドキュメンテーションですね。まあコデックスみたいなのあるじゃないですか。あとヘルプハブ、昨日もやってましたけど、ワードプレスの使い方とか、こういう時はどうしたらいいんだみたいなことが説明がされている。で、ドキュメンテーションのいいところは、その1回書いたらその後1万人にでも、伝えられると、スケールするわけですね。で、書いてあるからなくならないみたいなものがドキュメンテーションで、まあ、コミュニケーション方法の一つなんです、なんですけど、まあ、そういうことですね。資産の情報を文章にして置いておく。で、そうすると例えば次の人が入ってきたりとか、別の会社が入っていくそのシステム上で開発をするってなった時に、こう渡す、なんかその知識を渡すっていうことが、いらなく、必要がものすごく少なくなるので、こういうのはすごく求められます。このウェブサイトはどういうふうにできてて、何々をする時はどういうふうにやるのとか、開発者用にはこういうドキュメントがあって、このフレームワーク使ってこういうふうにやってるから拡張した時はこれを使ってねみたいなことを、ワードプレスのドキュメンテーションとは別にその、会社向けに渡してあげるというようなことです。で、まあ、あとプロジェクトマネジメントとかも、僕はこの間そうなんだと思ったのはプロジェクトマネジメントだけを売っている会社があると、なるほどと思ったんですけど、まあ、ステークホルダーが多いわけです。ウェブサイトを作る、まあ、いわゆるエージェンシー制作会社の人もいるんだけど、なんか他にもコンサルの会社の人もいて、それで社員の方々、クライアントからは各部署から2名ずつ出てくるので、部屋の中になんか25人全部いますと。で、会社の数としてはなんか5、6社あるみたいな感じになった時に、もうまとめるのも大変なわけですね。ウェブのディレクターですって言って出てきて、じゃあどうしますかってなった時に、この資料がバサーみたいなことになってくるんで、そういう場の仕切りですよね。お金の仕切りとか情報の流れを仕切ってやるっていうものがあります。で、サポートも、これもだからもうインフラサポートとかだと、落ちないようにするためにこういうことをしてますと。で、もし何か落ちちゃったら連絡ください。だからその時のチャンネルはここです。
スラックのこれなのか、この人に電話なのか。で、サービスレベルアグリーメントと呼んでるんですけど、その、重大な事案が起こってしまった場合には、2時間以内に必ず最初の返事をして、解決するまで3時間おきにずっと連絡しますよ、みたいなことが、まあ、いわゆるインフラサポートと呼んでるものです。で、開発サポートは開発者が中にいるんだけど、やり方を教えてあげる。ユーザーサポートっていうのはもう、ウェブサイトを実際に使っている人、管理者の人とか、投稿者の人とかが、なんか、このブロックの使い方がわかりませんって言ったら、こうですよ、とか、ユーザーをさらに100人足したいんですけど、どうすればいいですかみたいなこと言われたら、ここから Excel でアップロードしてくれればできますよ、みたいなことを、ちゃんと教えてあげる。ドキュメンテーションを整備しながら教え続けるみたいな、いうようなことがユーザーサポートです。で、これ全部できる人いないじゃないですか。ここで、こんなこと全部できる人はいないんで、で、いないと。で、じゃあ、この部屋の中にはいないんだけど、そういうことが必要だと思っている企業はものすごいたくさんあるわけですね。例えば大学もそうかもしれないし、まあ、どっかの飲料メーカーもそうかもしれないし、どっかのメディア企業もそうかもしれない。その人たちはどういうところに頼っているのかと。でもじゃあ何を使っているの？ワードベースじゃなくて何を使って誰に頼んでるのということで、です。ここに書いてあるもの全部名前聞いたことあるっていう人いますか？お一人ですか？IBM は分かりますね。サイトコアは聞いたことある人いますか？そうですね。10人ぐらいかな。Adobe Experience Manager って聞いたことある人いますか？これで15ぐらいですかね。Adobe はあの Adobe です。あのアドビです。で、あのアドビが、あ、そういうことをやってるのかということですね。さっきはこれですよ。こういうことをやってるんです。エンタープライズ向けに営業の人がいて、営業チームがあって、いろんな企業に行くわけですので、そこで、まあ、本社のウェブのソリューション、こうですよね、みたいなことをやって、ソフトウェアというか、まあ、ライセンスを売る。それから開発のサポートをする。開発ベンダーさんを紹介する、みたいなことをやっています。で、それは全部この辺のやつです。セールスフォースとかもちょっと入ってて、これ、CMS っぽいかって言われると、ちょっと違うんだけど、となってます。で、この図なんですけど、マジッククワドラント4デジタルエクスペリエンスプラットフォームって書いてます。で、まあ、図の説明はまあ、あんまりしないんですけど、とにかく右上の方が、儲かってるっていうか、今、この業界をリードしている。で、左側の方は、チャレンジャーである。上に行けば行くほど、なんかね、遂行能力が高い。できることが多くて実際にできると。右に行けば行くほど、ビジョンにどんどん近づいていってるっていう感じの図なんですね。で、これガートナーっていう、なんていうんですかね、こういうエンタープライズ向けのサービスというか、こういうものを、分析して、情報を提供するっていう仕事をしているだけの会社なんです。が出している、この、ガートナーのなんとかなんとかっていうマップに僕たちの会社もマッピングされてますっていうのはもう売りの一つなんですよ。エンタープライズ向けのサービスをやってる人たちにとって。っていうのに載っているものをここにちょっと書いてみました。はい。この中に、アクイアっていうのが一番下にあるんですけど、これがドゥルパルです。ドゥルパルの創業者の人が、やっている会社、営利法人ですね。オープンソースの、まあ、ドゥルパルっていう CMS があるんだけれども、それの、創業者の人たちがやっているアクイアという会社があります。で、これは、そのオープンソースのドゥルパルを中心に、こういうこともサポートできるような、例えばアセット管理って言ったら、なんか動画を、なんか、何月にアップロードした動画、画像っていうふうには、今のワードプレスできるじゃないですか。でもそこに1万枚出たりするわけですよ。それではダメなんで、ちゃんとタグ付けがされるとか、版権管理がちゃんとされているみたいなことを、アセット管理っていうふうに言います。あるいは、アップロードした瞬間に画像が何なのかっていうことが認識されて、タグが勝手につくと。なんか、着物を着ている人みたいになったら、着物の人、赤みたいな、冬とか、もうタグがついちゃって、後で検索したら見れるみたいな。なんか、まあ、いろんなことがあるんです。そういうようなことを、パッケージングしてやるということですね。ちょっと、整理してみると、こんな感じですね。なんか、言葉がもう難しい。
未来に通用するコンテンツ基盤を構築っていうふうに書いてて、まあ、大体こういうノリですね、がすごいあります。で、なんでかっていうと、やっぱりあの基盤、プラットフォームであると。で、その中にはものすごいいろんなものが入ってる。さっきのところで言うと、そのユーザーの管理から、アセットの管理から、コンテンツの管理から、AI で何とかをするみたいなことが、ガーンと入ってるんで、それを全体的に言い表すと、こうなってしまうということですね。で、じゃあ、まあ、お値段大体どのぐらいなのと。これはあの公開されてないし、値段がついてないことが多い。パーソナルユース5ドル。なんか、フリーランスユース50ドル。で、エンタープライズ。なんか、ご相談くださいみたいな感じあるじゃないですか。あれですよね。あれの、もう本当に値段も、相手によって全然違うから、つけれないと。で、ただ、年間でライセンスの費用で大体2500万とか、1億円とかを払うと使えますよってアドビさんが言う。で、さらに、同じぐらいの金額をかけて、開発パートナーの人たちにお金を払って、社内の、なんていうか、どういう人たちがどういうワークフローで働いて、どういうデータを活用してどういうふうにするんだみたいなことを、まあまあとやってコンサルみたいなことも入ってやるっていう美人商売ですね。だからあのお客さんとかだと、まあ、なんか映画の配給会社とか、まあ、車屋さんとかですね、そういうところがすごい多いです。これはサイトコア、そうですね、北欧の会社だった。まあでもこれもデータとコンテンツで記憶に残る体験を演出って言います。で、この体験はちょっと面白いキーワードなんで後でやります。で、これアクイアですね。いや、ありますよね。ほら、ガートナー2019のマジッククワドラントアクイアが6年連続でリーダーに認定されたって書いてあるんですか。だからってことは、なんでここに書くかっていうと、自分、例えば僕がある有名なんだろうな、飲食、チェーンの、ウェブ担当みたいな IT 事業の意思決定者だとすると、ガートナー見るわけですよ。あ、どういうソリューションがあるのかなみたいなことを読むわけですね。で、それで、あ、ここにも入ってるんだということですね。あと、アクイアのオープンデジタルエクスペリエンスプラットフォーム、うん、もうひらがなが1個しかないんですよ、この長いのになんかすごいんですけど、まあ、これも結構さっきと同じで難しいですね。で、ここにも体験あるいはエクスペリエンスって入ってます。で、これ何かっていうと、これはですね、アームトレジャーデータという会社があるんですけど、が出している、なんですかね、PDF のスクリーンショットです。で、何かっていうと、左側でデータを収集していて、真ん中で分析していて、右側で活用しているっていう図なんですけど、まあ、じゃあデータはどこから来るかっていうと、その、広告の効果測定ツール、とか、例えば、何月は1000万円をここに投じて5分にやってみたら、こういうようなデモグラフィックの人たちがクリックをしてくれて、その人たちはこういう経路を経てコンバージョン率はいくつでしたみたいなデータがありますね、1個とか。それから別にあの CRM ありますよね、セールスフォースマーケットとか書いてあるとこ。 CRM っていうのはカスタマーリレーション、マネジメントっていうんですけど、顧客のお客さん、企業にとってのお客さんの履歴管理ツールみたいな感じですね。この人は何月何日に会員登録してくれまして、店舗には何回来てくれたと。で、購入の履歴はこれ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 だ。みたいなことだとか、法人営業向けの場合だと、なんとかっていうとフォームから問い合わせが入ってきたと。で、なんとかっていう営業の人がこういうコミュニケーションをして、渡っている資料がこれであると。で、そろそろ、次の営業に渡すことができる。なんかそのマーケティングの担当者が、今度はセールスの人に渡して、それがどうなっていくか。で、そういうことを100人の社員がやっていて、どういうふうにしたら効率よく営業ができるか、法人セールスができるかみたいなことを考えるのが CRM ですね。マーケティングオートメーションツールとかもありますので、その次はこの可視化とか、学習とか、統計、ここら辺は集まってきたデータをなんとかしようっていう話なんです。で、さっきの広告から出てきたデータと、CRM のデータっていうのを、なんていうんですかね、突合して、なんていうか、統合して、結構いろいろよく分かるようになると。で、あと下の方に、例えばジューサーとか入ってるんですけど、なんかウェブの解析だけじゃなくて、例えば、テレビの視聴情報みたいなことが今取れるんですね。あのネットに繋がってるテレビとかあるじゃないですか。だんだん怖い話になるんですけど、で、あとは、ナビタイム。これは、ナビタイムの人が Gmail で、ログインしていて、で、位置情報検索してたら、
何らかの利用規約に同意していれば、メールと位置情報が紐づきますよね。で、CRM にも同じメールアドレスが入ってたら何歳だと分かって、まあ、そこまでやっていいのかとか、まあ、プライバシーの問題ってすごくあるので、きちんと、次の広告シーズンに、予算を配分するときに、こういうデモグラフィック、こんな感じの人、30歳以上の、子供がいて年収はこのぐらいで都市圏に住んでいる人だけみたいな、そこまでにしておくんだけれども、CRM の中では誰が誰なのかっていうのは見えちゃいますよね。で、そういうものですと。で、さっき体験とかエクスペリエンスっていうふうに出てたんですけど、何をしたいのかっていうことですね。こんなことをしてどうしたいのかっていうと、つまり僕らが普通に街の中歩いてたり、家に帰ってテレビをつけたり、ソーシャルメディア、電車の中で見てる時に、僕らが触れているコンテンツっていうのは、もう、こういうビジネスのディマンドから来てるものがすごい多いわけですよね。なんかエンタメのコンテンツだったり、ニュースであったとしても、どっかでこの世界観と繋がってます。つまり、トラッキングをされているとか、あるいは、その、ターゲッティングされた上で、そのコンテンツが自分のところに回ってきているとか、いうことはあるわけですよね。で、そういう世界の中で、どういうふうにしたらさっきの人と時間とお金を費やして、自分の会社のビジネスを成長させるのかということを 2%、5% っていう改善を積み上げながらビジネスを拡大しようとしている人たちがいるっていうことなんですよ。だから体験っていうのは、この僕、歩いたり、仕事をしたり、遊んだりしている僕にとっての体験を、できるだけ把握して、正しい時に正しいものを売ろうみたいな、そういう感じですね。で、そういうもののことをデジタルエクスペリエンスプラットフォームということが多いです。で、特徴をちょっといくつか出してみたんですけど、一番目が、そのタッチポイント、接触ですね。例えば僕が、なんとかチェーンっていう飲食店の会社の人だとしたら、ウェブだけで訴求しててもダメで、道端でなんか紙配るとか、お店に来た人になんか QR コードやってもらうのか、みたいなことで、ウェブだけじゃない。で、IoT とかもあるだろうし、DM とか、あとメールの施策とかもあるじゃないですか。いうことを全体的に管理できる。だからし、ウェブの CMS だけじゃないよ。あと、パーソナリゼーションですね。これはもうすごい大きくて、さっきのやつで言うと、ウェブサイトにランディングした人が、なんとかっていうキャンペーンの広告から来た場合には、同じ URL なんだけど、このボックスがポコッと出るとか、なぜかというと、それがコンバージョンの率が上がることが分かっているから。しかもそこには2パターン用意されていて、それが、1ヶ月でやってる間に AB テストでどんどん良くなっていくみたいなことですね。で、その間にもそのウェブサイトにランディングした人たちのデータっていうのは蓄積されていて、次の施策に使われるみたいな感じがパーソナリゼーションができるということですね。で、個人に最適化。まあ、要するにその人がウェブサイトに訪問した何回目なのかとか、どういう履歴をたどっているのかとか、お店に行ったことがある人だったらなんか違うこと出した方がいいんじゃないかとか、ありますよね。そういうこと。なので、平均からの脱却っていうのは、うちのターゲットはこうです。何歳の子供がいて、この辺に住んでいる年収いくらぐらいの人が、ザクッとしたそのペルソナである。そこに向けて最適化したら全員に聞くっていうかっていうと、そうじゃないと。何パーの違いが出ますみたいなものが、試作で少しずつ出てくるんで、それをやっていきましょうっていうのが、このパーソナリゼーションですね。はい。だから皆さんが見てる広告とかもかなりもう変わってますよね。なんとかっていう商品を検索したら、それが出てくるようになっちゃったとか、いうこと。なんか向き合うっていうのはもうお客さんとちゃんとコミュニケーションを取ろうっていうことでもあるんですよ。微妙なのがデータを取って一番効果的にこの、まあ、広告予算を投下しようみたいなことを考えてるとなんか数字っぽくなっちゃうんだけど、実際に何をしようとしているかというと、そのお客さんにとって必要な情報を必要な時に出したいっていうことをやってるんですね。なんか普通にお店に入ってきた人に対してはすごい急いでそうだったらなんかそれなりの対応をするだろうし、じっくりしていったそうだなとか、困ってそうだなと思ったらどうしたんですかとか声かけるじゃないですか。あの感じですね。あと常連さんが来たら、あーってやるじゃないですか。あれをやりたい。ウェブの世界でもやりたいということです。で、あとは API ファースト、多種多様なツールとの連携ができるってことなんですけど、まあ、こうなんで、これを全部ツールなわけですね。左側にある効果測定ツールだとか、クッキーをいろいろ集めてるだとか、動画を再生してどこで止めたとか、なんか、そういうのが全部計測できるみたいなことがあった時に、それをウェブと連携させるとか、次の広告と連携させるとか、マーケティングの施策の方に戻していくみたいなことになると、1個のツールの中で全部やるわけにはいかないんで、
API、ですね、そのアプリケーションが複数ある中で、機械同士がお互いに通信して、データのやり取りをできると。例えばですけど、誰か知らない人が何かのきっかけに SNS 系でランディングしてきたときに、この人俺たち知ってるかなっていうことを CMS 側とかウェブサイト上でどっかに聞くと。そうするとそこには CRM とクッキーデータと広告データが連携されて出来上がったなんか巨大なデータベースがあって、あ、その人は、セグメント B に所属するパターンの人ですよみたいなことを教えてくれるんで、あ、その時にはこのブロックはこれで差し替えなきゃみたいなことを CMS がやるみたいな感じだとすると、そのでワードプレスの中にお客さんの情報を持ってるわけないんで、必ず要所に聞かなきゃいけない。で API を通じて聞いていくみたいなことです。で、じゃあエンタープライズって言うんですけど、多分これは、今後全部の業界がというか全部の規模間でこうなっていくものです。特に商売の場合は、なんか自分を表現するとか、自分の考えを発信するだけなんかっていうことだったら別にいいんですけど、相手があることなんで、こういう世界になっていきます。で、今ウェブサイトにランディングしているのか、あるいは今このアプリをダウンロードした人が、何歳ぐらいにどういう人なのかっていうことはざっくりは知りたいと。で、興味関心とか、あと今どのぐらいの熱心さなのか、すげえ毎日見てるみたいな。もうここでプッシュしたら、この人買っちゃうよっていうこと。あるいはもう、来ただけの人なのか、メルマガの漫画の登録をした人なのか、Facebook のいいねボタンを押したことがある人なのか、によってやりたいこと変わるんじゃないかと。うざいメールにならないっていうことができるかもしれないんじゃないですか。っていうことですね。で、天気とか時間に応じてもいろいろ変わるんで、そういうのでコミュニケーションを変えたいなということは、多分全員がやるみたいなことだと思います。自分のところでこれを揃えるなんてことはないですよ。でも多分ホットペッパービューティーとかがこういう機能を準備するんじゃないですか。何回目に来た人っていうのはこうですよとか、この時期になるとこの人髪の毛切りますみたいな、わかんないですけど、3月になると髪の毛を切る人たちだけにメールを送るみたいなことができるかもしれないということですね。はい、であとエンゲージメントっていう言葉をすごい言うんですけど、なんか契約とかいう翻訳があったりとかするちょっと難しめの言葉なんですけど、あとエンゲージメントリングとかなんですけど、まあ、交換とその、まあ、こう読もう、顧客がいてその人に信頼をされる、エンゲージメントを高めるために最初にはこの人大丈夫だとか面白いなとか思ってもらう、仲がいいとか好きだとか面白そうとか興味があるなっていうふわっと知っているっていうところからもう一歩ちょっとだけ踏み込んでる、であとこれはいいって思っちゃってる、支持したい、支持してる、それからもう何回も来るとか他の人に言及したみたいなことだとか、そういうことをエンゲージメントを表すアクションとしてカウントすることができて、それを高めたい。で、要するにファンになる、最後はファンです。ファンになってくれたらもう最高、エンゲージメントが一番究極まで上がっている状態というのはファンですね。もう何も言わなくても情報を待ってくれていて買ってくれるみたいないうことですね。なんかお金を払いたい状態になっているみたいなところまでっていうことですね。で、これは多分今までみたいにマスに向けてドカーンと商品作ってバーンでマス広告打って、はい、どのくらい売れたかなみたいな感じじゃなくなってくると、もうウェブでの体験もそうだし、物とかもそのなんか作れ売れみたいな話ではなくなってきてて、もうちょっとなんかその体験を売る、なんかその面白いなと思ったとか人とのつながりが感じられるとか、自分の人生にとってのなんかこういいものだとか生活を向上させてくれてるものだっていうふうに思われる企業っていうかビジネスだけが残っていく、そうじゃないと、まあ、お互い辛いみたいな世界になっていくということなんで、形はさっきみたいに自社で全部持つんじゃないけどっていうことですね。で、これをまとめるとこういう感じです。ちょっとこれ資料も公開してるんで、あと時間はあと15分ですね。本題に入りたいので、まだ入ってないと思うんで、すみません。まあ、要するにお客さんのことが知りたいよと企業は思ってる。それから、さっきちょっと言ったんですけど、ビジネス本体そのものがウェブ上に露出しちゃってると、バコン出ちゃってる。どういうことかというと、昔は IT 部門というのがあったんですよ。で、商売って別のところでやっていて、ウェブサイトがあったら、第三の営業マンがいてみたいな。で、それは、ウェブ端さんが広く知っているから頼んだらコンテンツ出してくれるよとかブログをやってくれるよみたいな世界観から始まったと思うんですけど、
今はその広告をやってる人とかコンテンツ作ってる人とか顧客の理解をしようと思ってる人、マーケをしている人、どういう市場があるかなとか企画の人とか、そういう人たちがみんなそのインターネットと関わらないと仕事ができないっていう状態になっているので、その IT 事業部、IT 部門の人への社内での外注みたいなことがなくなってくるわけですよね。社内外注じゃなくて、なんかもうインターネットにあるそのサイト、そのドメインが私たちのビジネスです。一番分かりやすいのはパブリッシャーですね。あのメディア自体が、なんていうか価値を創造する場なので。だけど車屋さんとかでも、飲料メーカーとかでも、まあ、そういうのが近くなってくる。例えばもうアプリがあってどうのこうのとか、会員登録をしていくなんとかなんとかとかなってくると、そのザ・ IT 部門の人っていう人がその人が持っている予算で仕事をするっていう感じではなくなってくると。投資もそうで、例えばじゃあこのウェブサイトは、2000万円です。開発こうデザインか企画からなんとかっていうのは IT 事業部の予算から出てる。でも広告費はなんか年間2億ですみたいな。なんかそれはどっちの予算を取りに行くのがいいんだみたいな。エンタープライズで、僕は営業マンだとして会社でここに IT 事業部のドアとこっちに広告マーケットの人たちのドアがあったらこっち行った方がいいわけですよね。絶対に予算多いから。でそれを効率化させるわけですみたいなことを言うわけなんで、まあ、そのビジネスがそのものがウェブに露出してしまっているっていうのと、IT 部門みたいな話でもなくなってきているよっていう話で、それとビジネスの基盤っていうのは、あの中で作業する人がものすごく多くなるんで、ちゃんと使いやすく効率よくしていかなきゃいけないよねみたいな話です。で、ワードプレスの位置づけはっていうと、まあ、ハブとして動いていくと。もうワードプレスの中に全てのデータがあるわけじゃない。例えばコマースとかでも、商品データをワードプレスのデータベースの中に入れておく必要はないんですよ。アプリからでも参照できて、店舗からの在庫情報とかも連携されている中で別のものがあって、そこから取ってきてピッて出せばみたいなことになるし、です。顧客データとかもそこで取ってたら何かが間違っている。で、いうことですね。これ最初に見たやつなんですけど、これをやるためにですね、さっき見た、じゃあ年間2500万円ですみたいな、1億円ですっていう企業はどうしてるかっていうと、大体全てのサービスを1社の中で揃えるんですよ。バーンと。アドビだったら広告もありますよね。アナリティクスもあるじゃないですか。CMS もあるし、AI 機能みたいなのもあるし、EC みたいなことも全部中に入ってる。あ、僕のタイマーです。あと15、10分。で、いうことがあるんで、それを全部垂直で自分たちで用意しようとする。いや、横転換全部そういうセンス換算を丸ごと売る。で、これはワードプレスはできないし、あれはソフトウェアだから。でも、よいしょ。でね、多分この辺の中の人たちのスキルを集めたらいける気もするみたいな。そういう話なんですよ。あのアクセス解析をすごくちゃんとしている人っていうのは、それをずっと他の会社に対して効率よくバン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 やってるわけですよね。で、僕は例えば今普段仕事してて、そういうのが必要だなと思うわけです。ウェブサイトできたし、いいところでホスティングされて機能もバリバリでいいけど、次の改善のプロセスについて僕がなんか読んだブログの記事を参考にした提案でいいわけないじゃないですか。ってことはちゃんと解析ができて提案もできるっていう人がこの部屋の中にいたら一緒にやればいいと思うんですよね。でお互いにそういうことを やってくれたらいいと思うんですよ、ここで。で、あとサポートとかもかなり重要で、作る人がサポートすると効率が悪い、なんか得意じゃないかとか、お客さんとのコミュニケーションについてとか、あと、プロジェクトマネジメントもさっき言った通り、それだけをやってる会社があるんだ、みたいなことですね。セキュリティについてはその仕事の人たちもいるし、アクセシビリティについては最初のデザインのところから関わってくれて、レビューもしてくれて、みたいな人たちがいますよね。まあ、この部屋にいるかどうかわかんないんですけど、この建物の中にいるんですよ。で、あとの開発が得意だとか、メンテとかもテストをするみたいな。単純な話、コードの中にテストが書いてあって走ってるんですけど、わかんないじゃないですか。本当にログインしてこの作業したらっていう、エンドトゥエンドですね。こういう振る舞いをウェブサイトがちゃんとできるかっていうのをワードプレスアップデートした後に確認するっていう作業ってすごい重たいんですよね。で、じゃあ10項目あるやつ、10ステップあるやつが10項目あるやつをやってくれる人がいるんだったら、もう顧客がいるんだったら、だって2500万円払うんだから、その人たちは。そういうことのために。だったらそこでみんなで負ければいいじゃないですか。っていうことですね。で、コンテンツとか多言語をやる人とかもいるし、ねっていうことです。
で、はい、問題あります。で、私の関心ですね。まあ、っていうのが、なんていうか、エンタープライズ向けのウェブの今っていう感じです。デジタルエクスペリエンスプラットフォームっていうワードができていて、できてきていて、それは昔の CMS とどう違うかっていうと、さっきの見た図みたいな世界観があって、っていうような感じです。で、なんですけど、僕が普段どういうことやってるかというと、これは小木島っていうさっきちょっと紹介で吉田さんに言ってもらったミートアップなんですけど、ここに純子さんと、まあ、来月は、この日でいいかなみたいなことを言うと、前回のやつがコピペされて公開されると。で、そうするとここに、5、6人来る。で、みんな自分の商売を持っている人だとか、こういうのやりたいと思ってるっていう、すごい、なんかワードプレスのモロッシュターゲットに対するものですね、をやってます。で、それから、それのオンライン版みたいなことを、やっていて、Zoom アップって言うんですけど、例えば今度は、ごめんなさい、EC サイトを作ろうとか、5.1 から 5.3 まで、今年の進化はどうだったのかとか、座談会とか、あとはこのお部屋にも何人かいらっしゃいますが、GPL、100%GPL のテーマですね、有料のテーマで、ブロックがいっぱいあって、ブログ専用とかメディア用とか、アフィリエイト用に使えるとか、企業サイトのために使いやすいみたいな、テーマ作者 5社さん、5名さん、5組さんに集まってもらって、10分プレゼンをしてもらうの会がありますみたいな。これも言ったらさっきの話と全然関係ないですよね。エンタープライズがどうしたとか。なんかそれ違うんですよ。なんだけど、で、僕はこういうことをしながら生きている人なんです。で、僕が最近思っているのはなんか仕事が大変だなと。まあ、全然違うから大変なんだなと思って。で、これ、ワードキャンプ小木島ってさっきも言及があった、去年の夏にあったワードキャンプだったんですけど、まあその島ですね。普段は、まあ、100人、仮に200人ぐらいの人たちが住んでいる島に、まあ、みんなでは行って、で、小学校の体育館でセッションをやって、夜は、灯台があるんで、そこまで歩いてって、テントでキャンプして帰るということをやったんですよ。で、そこの挨拶文を、まあ、ちょっと見てみたら、いいことは書いてあるぞと。私が書きました。で、コンテンツを作る人、物を売る人、文字を書く人、写真を撮る人、絵を描く人、デザインする人、考える人。で、フリーランスでも組織人でも、意思を持つ個人が勉強して試して失敗して小さな成功を積み上げて、それを繰り返しながら少しずつ進んでいくと。で、そういう人たちが集まってつながれたらいいよねっていう一日にしますっていうコンセプトだったんです。このワークキャンプが。だから、内容もなんかなんとかの方法みたいなのはほとんどなくて、私はこういうつもりで生きているので、こういうふうにワードプレスを使って、こういうふうに今やってますと。いうことを言うっていう。いうセッションが集まってるっていう会だったんです。で、まあこの物を作る人も文字を書く人みたいなところを見てたときに、なんかあこれじゃんと思ったんですよ。そのまあサポートが得意な人、セキュリティについてすごく詳しい人、プロジェクトマネージメントがすごくよくできるちゃんとした人みたいな、そういう人たちが集まればいいじゃんっていうか集まってるじゃんって僕は思うわけですよ。で、その一人でやるのもいいんだけど。あ、これだな、ということに僕は気がついたんですね。で、なので、じゃあどうしようかなと。ね、仲間がいればできることや挑戦したくなることがたくさんあります。で、それには皆さんの協力が必要なんで、エンプラ向けになんかやってみたい人はっていうことで、これ最初にやったやつなんですけど、っていうふうに、この1、2年、このエンタープライズ向けのサービスの世界観とか、僕が見てる、行ってるイベントっていうのは、ワードキャンプとかだけではなくて、アドテック東京とか、なんとか、なんとかとか、そういうところに行ってるんですよ。で、そうです。すごいんですよ。本当に、だからチケットが5万とか、2日間行くだけで15万円、1人。参加するだけですよ。で、なんか皇居の近くのなんかホールみたいなところでいっぱいやってて、ブースがいっぱいあって、っていうようなとこだとか、もっと高いのもあります。招待制なのでそもそも行けないとか、なんかそういうのもあるんですよ。で、そういうところを見てて、なんか寂しいなと思ってるわけなんです。なんだけど、僕はこういうふうなことを考えて生きているんで、とりあえず、あ、そうそう。で、まあ、私の仕事、いや、すごいいいんですよ。すごいいい会社なんだけど、まあ、左側の一番下に書いてある、仕事を一人でしているか。もちろんエンタープライズ向けにワードプレスを提供している会社っていうのは、もう今、日本国内にもあって、いろんな会社がワードプレス使ってるんですけど、なんかバラバラに発生している感じがするんで、
なんか協力できるところはしたい。例えば、どっかのバイク屋さん、自転車屋さん、すごい誰でも知っているような会社のウェブ担当者だとして、その人はさっきのガートナーを読んでるわけですよね。そうするとウェブサイトのリニューアルプロジェクト予算が1億円ですみたいななった時にワードプレスの開発者呼びます？絶対呼ばないんですよ。今知り合いがいてとかいうことだったらいいんですよ。でも普通はじゃあ Adobe さんと IBM さんと電通さんと来ていただいて、でなんかどういうコンセプトなのかっていうことを教えてもらって、見積もり出してもらってやろうってなるんですよね。で、僕の友人の高橋文樹さんという人が言っているワードプレスには営業がいない問題っていう、窓口がないんですよ。誰に話しかけたらいいのか分かんない。だからもし担当者の人のワードプレスがあるで、前の企業でも使ってた、誰に頼んだらいいのかっていうと、ワードプレスうちが一番ですって言ってる人たちの検索結果が死ぬほど出てくるんですよね。その中でそれがエンタープライズなのかも分かんないし、そもそもどういう文脈で仕事をしているのかっていうのも分かんないんですよ。で、なので、それのどうしたらいいのかというとですね、まあ、僕が思ってるのは、例えばリサーチとかを先に一緒に進めて、そのコンテンツを各社のウェブサイトでどんどん出していくとか、で、お互いのに研究もしたらいいだろうし、っていうことだとか、あとケーススタディですね。こういうケースがありますみたいなのを、なんかその、ワードプレスのエンタープライズコミュニティとして出していくみたいな。なんか今ちょっと気温は感じてて、道玄坂ワードプレスミートアップっていうところはエンタープライズ向けのっていう立て付けなんですよ。だから、そういう人たちが集まり始めている。そのミートアップが渋谷でやってて、なんか、そういう機運もあるんで、で僕からするとなんかこの、この左側の下から2番目の段落ですね、ワードプレスが日本のエンタープライズに当たり前に受け入れられて検討されて、ショートリストに入って呼ぶ人に検討されて採用されるっていう未来はまだ来てないと。でこれやるためにはなんかお互いに喧嘩してもしょうがないっていうか、ほらこんな大きな事例をあちらの会社さんがやってるじゃないですか。ってことは、ワードプレスの能力が証明されてて、あ、もしかしたら足りないのはこの部分なんで、これをうちが提供することにしますっていう売り方ができればいいなと思って。そもそもリストに入ってくれば、多分イベントに出かけていかなくても、もしかしたらインバウンドで問い合わせ来るかもしれないじゃないですか。だからそしたら僕は楽だなと思うし、っていうことがやりたいんですよ。で、あと、働き方っていうのも変えていきたいっていうか、こう、ちょっと一人です、なんていうか、ストラグルしてる感じがあるんで、それをやめて、なんかこう楽しいやり方、なんかさっきのこの感じですね、こういう感じでやりたいと、普段の仕事をエンタープライズ向けにで、そんなことがあるのかわからないんですけど、まあでも気持ちとしてはそういう風にやりたいんですよ。で、まあ、全部の関係者の人が楽しくなるような仕組み的なことをちょっとぼんやり考え始めたりしてるん でそれは、例えばワードプレス .org の公式サイトがうんぬんとかじゃないんですよ。そうじゃないんだけど、なんか各社が分散してなんかやってるっていうところをうまく方向付けしていったりだとか、情報の受け口ですよね。なんかエンタープライズ向けの CMS って検索した時にワードプレスのサイトが一個もないのはきついんで、どっか一社さえ入ってくれれば、はい、行ってクリアみたいな感じですね。そういう風にやりたい。であとやっぱさっきのデータの話で言うと、ワードプレスはオープンなウェブっていうのをすごいやってて、じゃあオープンじゃないのって言ったらクローズなんですけど、それは例えば Facebook とか、まあ、ああいう、なんていうか、この外には出てない、見えてない、どこからでも誰にでもアクセスできるものじゃないとか、あとプライバシーの問題ですね。もう完全にデータを渡した方が便利な社会になってるんですけど、まあその代わり渡しているものを、まあヨーロッパの方の議論とか、あるいはそのアメリカでなんかやってたじゃないですか、選挙の話とか、国が動いちゃうような話とかも、もあるし、なんかそういうのはオープンじゃないと。プライバシーについてもちょっとなんかな。オープンソースっていうのはそういうことをすごく考えているところなんで、なんかそういうものを企業に届けたい。これはね、結構聞くと思うんですよ。なんか、大丈夫ですかって、その担当者の人も人間なんで、てか人間の人がやってるんですよ、の会社を。で、その人たちに対してそういうことを言いつつ、やっていけたら面白いかもしれないな、というふうに思ってます。で、はい。で、懇親会に思います。この後もずっといます。で、こんなことについて、こんなことっていうのは、あなたはどの分野が強いんですかみたいな話とかを、まあ、話をしたり、こういうアイディアでやったらどうかなみたいなことを、話せたらいいなと思うので、ぜひ皆さん話しかけていただければと思います。終わり。
ございます。